振興局歌ドーマン会長を、みんなのハートで温めようマフラー贈呈式をやりたいと思います。この歌ドーマン会長に贈呈するマフラーは、本年6月、十勝歌の振興局会長就任以来、十勝の PR のために奮闘してきた歌ドーマン係長に、これまでの労をねぎらいたいという職員の思いから発案されたものでありまして、27名の職員有志が昼休みや勤務終了後に編み上げました。心を込めて編んだマフラーですので、歌ドーマン係長にもきっと気に入ってもらえると思っています。それではここで歌ドーマン係長に、登場していただきたいと思います。係長も